こうして夢から覚めた少女はお友達を探すため旅に出ました。しかし少女の目に映る世界は現実、夢とは異なり未知でいっぱいです。夢の中で会ったお友達はどこにいるんだろう。どこに行けば会えるんだろう。あの人たちはいつ私を捕まえに来るんだろう。彼は何を企んでいるんだろう。さまざまな疑問が少女の頭に浮かび上がります。あなたは誰？そう、忘れちゃったのね。でも大丈夫。確かに私は消えてしまったけれど、あなたの中にちゃんといるから。今の私は、そうね、あなたを導く妖精さんとでも思ってちょうだい。それじゃあ、あなたが何をしたいのか教えて。ランプに会いたい。あの人にはもうずっと前に会ったでしょ。ほら、これまでのことよく思い出して。すべてあなたの中に残ってるはずよ。ああ、そうだ。私、もうランプに会ってる。うん、その調子よ。だけど、私、たくさん迷惑をかけちゃった。ランプは大切な人たちを何度も失って、私はそれを何とかしようと頑張ったけど何もできなくて。そして最後はランプも。そうね、運命とは常に残酷なもの。たとえどんなに未来を見ることができても、迫り来る魔の手から逃れることはできない。でも結末を変えることはできる。だってあなたがこれまで目にした出来事はまだ現実にはなっていないでしょ。うん、確かにあなたが研究所を出たあたりまでは現実。されど、何度も目にした悲劇は悪夢。それじゃあ、この二つの接点はどこにあるのかしら。接点って、ブックマークのこと？ええ。記憶を失っても、接点は存在し続ける。それさえ見つけられれば、きっとあなたが望む未来に行くことができるわ。そのためにも、よく思い出して。研究所を出た後、何が起きたのか。研究所を出た後、私はランプを探した。でも、どこを見ても、たくさんの人がいて、ランプがどこにいるのか、全然わからなくて。ブティックにも行った、ビーチにも行った、遊園地にも行った。だけどどれだけ探しても、どれだけ待っても、夢のような出来事は起きなかった。起きなかったけど、結局ランプには会えた。その時のあなたはどんな状態だった？ひどい怪我をしてた。
襲われたから。誰に襲われたの？ウルズ、ウルズが私を。おや、スクルドじゃないか。まさかこんなに早く再会できるなんてね。どう？あれから考えは変わったかい？何を言ってるの？なるほど、答えは変わらないと。答え？今回は逃げられるとでも？あいにくこっちは心力が有り余っていてね。だからこんなことまでできちゃうんだ。いい加減僕の声に耳を傾けなよ。君にも玉座に座る権利があるんだからさ。一緒にこの世界を正し、導いてあげようじゃないか。になってるんだ。デジャブを使って一体何をした？見つけたぜ。てめえだろ、モディファイア狩りなんて洒落たもんしてるバカはよ。見つかったか。運が良かったね、スクルド。せいぜい今を楽しむといいよ。その状態じゃもう長くは持たないだろうし。長く持たない？それどういう意味？博士が言ってた死ぬってこと？少女はやっとの思いで会いたい人に会えましたとさ。でもあそこは接点じゃない。そうでしょ、ラタ。あ、私のこと思い出したの？ううん、ただウルズが言ってたことをヒントにいろいろと考えて口にしてみた。そう、あなたは優しく私に語りかけてくれるし、気も使ってくれてる。だから多分仲が良かったんだろうなって。もしそうなら私はあなたのこときっとそう呼ぶだろうから。ごめんなさい、思い出せなくて。
しないで。あなたの言う通り、私たちはとても仲良しだったわ。そっか。あのね、ラタ、ウルズと再会するたびにね、今回は逃げられるとでもって言われるの。それって過去に襲われたことがあるからなんだよね。そのことを忘れてるのはひどい怪我をしたからなんだ。今思い出せたよ。一番最初にウルズと再会した時、私は確かにブックマークを置くことで彼の攻撃から逃れた。だけどその後またウルズに襲われて、ランプが助けに来てくれた。探してた接点はきっとここ。そしてランプたちを救えるとしたらその時しかない。でもそこまで戻ってしまったら、あの人とは会っていないことになってしまうわ。うん、分かってる。本当にいいのね。全員を救えずとも、あなたが幸せになれる未来だってあるのよ。いいの。私はもう十分幸せだから。それにきっと私の記憶は全部なくなっちゃうだろうし。覚悟はできてるようね。戻り方は覚えてる？うん。でもちょっとだけ自信ないかな。遠いところにあるブックマークまで戻るのは久しぶりだから。大丈夫よ、あれだけ練習したんだし。そうだ、不安なら紙飛行機をイメージしてみて。あれを飛ばすような感じで自分の意識を飛ばしたい方向にめがけて投げるの。うん、やってみる。あなたのチップに残された記憶データはほんのわずかだから、私は一緒に行けない。一人で平気？大丈夫、もう子供じゃないから。そうねえ、スクルド、本当にごめんなさい。ウルズをあんな風にしてしまって。私はただ希望を持って生きてほしいという意味で。うん、ちゃんとわかってるよ。それじゃあ行ってきます、ラタ。ねえ、行ってらっしゃい、スクルド。今、助けるから。